こんにちは。楽天証券グローバルマクロアドバイザーの田中大輔です。田中大輔のマネーは語る。前回の動画でアメリカ株について解き放たれたということで、お話をしましたけれども、日本株もここに来て、同意づいたというところです。まあ、非常に勢いがある、まあ、そういう展開になってますので、普段私はアメリカ株ばかりお話をしてますけれども、今回は日本株を取り上げます。テーマは日本株、劣勢挽回のなぜ、上昇持続の条件ということです。なお、この動画は楽天証券の投資情報メディア、投資ルにて展開をしております。気に入っていただいた方は、いいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。今回お話しすることですけれども、まず第1番目。まさに日本株まで解き放たれたということですね。スピードが速いので、いろいろ慌てておられる方もいらっしゃるかもしれません。ただ、これ、こんなに速い展開になるというのはまた背景があるんですね。問題になってくるのはその持続性ということになります。まあ、そのあたりの事情についてご説明をいたします。その上で、米国株対日本株ということで、まあ普段私は米国株ばかりをお話をしておりますけれども、日本株も折々に米国株をアウトパフォームすることがあるということは、例えば昨年の11月、12月あたりにはお話もしました。まあ、このあたりをもう一回振り返りつつ、今回の事情ということも確認したいと思います。その上で、中期、長期の投資になっていったときに、米国株の優位性、日本株は何を気をつけたらいいのか。まあ、そんなこともお話をします。そして3番目。やはり日本株のみならずで世界の成長の糧を取ってくるということが日本の投資家には重要だという、まあ、この基本スタンスは私は変わりません。そのことも触れてまいります。まず、日本株の上がり方について整理をして、今回どういうことが起ころうとしているのかということまで見ていきたいと思いますが、この図は日米の主要株価の指数ですね、を描いています。青系統がアメリカの代表的な株価指数で、水色がナスダック、ブルーが SP500 ということです。そして赤系統、暖色系が日本株で、赤がトピックス。そして、日経225がエンジ、そしてピンクが東証マザーズということになります。まず、コロナ相場が始まって以降なんですけれども、グラフ、冒頭のピンクで囲ったあたりまでずっと見ていただいて、とにかくアメリカ株が先導していくという展開になりました。ブルーがずっとかかってるんですね。これはもう今に至るまで続いてまして、私はかねて日本株について特に悲観的とかそういうこともないんだけれども、ただアウトパフォーム、パフォーマンスが良くなるのはアメリカ株の方であるということで、そちらの方を追求してきたということではございます。ただ、日本株がアメリカ株を大きくアウトパフォームする場面というのがありまして、ここの2020年の11月以降しばらくの展開ということなんですね。まあ、ここではこのトピックスや日経がアメリカ株をアウトパフォームする。まあ、こういう展開になったんです。で、この時申し上げたのは、アメリカ株ばかりが先導していった。でも世界の投資家、機関投資家は、ある程度バランスよくいろんな資産を持ってリスク分散をしなければいけない。そういう時に日本株劣勢だからといって過小保有になっていくと、いざ日本株が上がってきた時にそのままにしてると負けてしまう。つまりマーケット平均全体が上がっていく時に日本株を持ってないがゆえに急上昇する日本株のパフォーマンスを取り込めないっていう、こういう恐怖に駆られるんですね。まあ、ですから、そういう買い方が出てきたときに上がりますと。この11月というのは、アメリカでは大統領選挙も終わった後ですけれども、ワクチンがどうやらうまくいきそうだということになって、ならば世界経済正常化するんじゃないか。これは日本株のみならずで、欧州株であるとか、あるいは新興国まで割安になっていた資産が一気に買われるという展開になったんですね。
で、日本もまさにその中に入ってた。そして、これ余波として1月2月まで続くんですけれども、まあ、ここで、日経平均は一時3万円を超えるとか、まあ、こういうところまで来て、もうなんか外国人の見直し買いですごいことになったみたいな話も出てましたけれども、まあ、私の方はやっぱりアメリカ株がアウトパフォームするんだろうと。つまりそういうふうな持ってないから慌てて買うという展開はこれ局面的な現象なので、むしろそれが過ぎた後の展開の方が持続性にとって重要なんだということで、そこに関しては日本株は決して優位ではないということを申し上げてきたつもりです。まあ、その中でこの東証マザーズがコロナ禍相場の初期においてはものすごくこうアウトパフォームしてます。まあ、これ非常に得意な現象なんですけれども、中小型が多いマザーズの株価というのは、これ以前についてはかなりもたもたしてるんですね。で、このコロナ禍において大きく花開いたわけですけれども、ここはインフルエンサーと呼ばれるような人たちとか、送り人と呼ばれるような人たちが、この中小型で成長性がある銘柄の魅力ということをかなりアピールをしていた後に、この急落があった。そして新規参入してくる個人投資家がこれらに殺到したっていうことで上昇をしています。で、実はプロが乗り遅れたので、プロが1本も2本も遅れて参入したことでさらに上げが加速するということでアウトパフォームしたんですけれども、もともと個別銘柄で財務体質であるとかガバナンスであるとか、いろいろ本当に正当に評価されているかどうか分かりにくいところもあったんですけれども、その後調整場面に入っていって、長らくずっと留まっていると。まあ、こういう展開になったんです。まあ、この中で若干幸いだったのは、このマザーズが調整に入って以降に、この日経であるとかトピックスがアウトパフォームするっていう、この場面と遭遇したので、急落は免れて、比較的底堅く調整に入っているという展開になった。でもその後も浮揚できずにダラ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 だれてきたという展開になってるんですね。まあ、当時申し上げたのは、これ、マザーズの場合は、マクロで、つまり経済全体で捉えられるという話ではなくて、本来、個別の企業について、相当買い上げられたものも出てきてしまった。そしてこの中にはお宝のような銘柄もまだ残っている。まあ、そうなってくると、ミクロ、個別企業の問題であって、私がやってるような、マクロによってこれからマザーズ大丈夫ですよというようなことを把握するのは非常に難しいんだという話をしてきた次第です。まあ、以上のような概況を踏まえた上で直近のところのお話をしたいと思いますけれども、8月までの想定ですね、この図でいうとこうポンと跳ね上がったところが今回菅首相退陣で相場が急に上昇に弾みがついたという場面なんですけれども、それ以前の展開として、日本株どうなっていくんだろうということを見たときに思っていたことというのは、まず日本経済、欧米に比べてももたもたしている。それから政治的には閉塞感が非常に強い。実はワクチン対応等々も含めてですね、決して外国退避、その接種のスタートが遅れたというのはありますけれども、後のキャッチアップも含めて決して悪い対応ではなかったというふうに思えるところはあります。ただよく言われているように菅首相はそれを言葉でアピールするという部分については少なくて、世の中の例えばメディアであるとか野党の声であるとか、まあ、こういったもので、なんとなく政治的な閉塞感が異様に強かったというところもあります。ですから日本自体が沈滞していく中で、日本株というのはとかく海外勢からも疎まれていて、そして、ここにあります、過小保有。それから、先物の売り。こういったものが、こう、加算でいく展開になったんですね。だからこそ、まあ、日本株なんかちょっとパッとしない、ダメだな。アメリカ、他の国の株上がってるのに、日本株だけなんでこんなに弱いんだろう、みたいなことになっていったわけです。まあ、当時、ワクチンの接種が遅いからだ、みたいなことを言う声もあったんですけども、私が常々申し上げてきたのは、このワクチンとか、コロナ感染については3ヶ月先、少なくとも3ヶ月先を念頭に置いてほしいということだったんですね。もう今、そのワクチンが接種できないとかっていう不満をメディア等は言いますけれども、実態はもうかなり違うところに来ていると。3ヶ月、6ヶ月待てば日本のワクチンの接種率は
相当に進むということになります。それからコロナの感染というのは、スペイン風邪以来の非常にシンプルな推計式で、波動的な展開をするであろうということはおよそ想定されたわけで、感染5波もすでに峠を越えつつあるという展開になっているわけです。ですから、その点ではしばらく待っていると、このワクチンの安堵、感染後はピークアウト、そこに今回コロナ対策で30兆円も予算を余らせたという流れの中にあるので、何らかの経済対策が打たれてくる。ここで日本株が浮上してようやく修正買いが起こるんだという、こういうことをこうイメージしてたんですが、これまで時々言及したのは、おそらくそれが10、12月期であると、アメリカでテーパリング開始っていうそのことによるショックで米株が落ちる。この時に日本株が無傷ではいられないだろうっていう、こういうイメージを語ってきました。で、それが何が変わったのかっていうことになりますと、その菅政権が退陣することになったと。そうすると、新政権、これご祝儀的な意味もあって、やっぱり人気は多少なりとも高まって支持率が上がるので、おそらく選挙も菅政権のままであった時よりは優位になるであろう。自民党が勝つんではないか。そこにプラス経済対策も打たれてくる。で、条件として変わらないのは、先ほどのワクチンの進展と感染後は峠越えですね。ある意味で菅政権がお膳立てをしたことですけれども、新政権は10月、11月、その選挙の頃になってくると、ワクチンを打って安堵した人たちもやっぱり自民かなというようなことに流れやすくなりますし、感染ももう一回抑えられてきたということでの安堵感もあって、そこそこ心理的な状態は良くなる。そこに経済対策が打たれるという流れになりますので、その点では菅政権が退陣したから株が上がったっていうときに、世界はそこまで菅政権をネガティブに見てたのかっていうふうに思われるかもしれませんけれども、要はほんの少し弾みがつくきっかけをもらった。その時に菅政権がこれまでやってきたことの延長線上で、おそらく次の政権に引き継がれていく。自民党が中心となった政治体制は継続する。こういう安堵感が今の株の上昇につながっていると。いうことです。それからもう一つ、テーパリングについて、前回の動画で、詳しくお話をしたように、ほぼ織り込み済みになった。年内の開始だと。現状では11月の FOMC で決めて、年内に開始をするんではないかという織り込みになってますけれども、それを織り込んだことによって、テーパリングショックということを考える必要というのがだいぶ薄れたと。そうすると下振れがないっていうことで、日本株もここで浮揚したときに、上がったところをカウンターパンチのように米株の下落で押し返されるというリスクについてもある程度軽減化される。このことでですね、外国人の日本株見直し買いというのが出てくるわけです。先物でショート、売りから入ってる人というのは、いざ日本株が上がると大変だと、損失が出てしまうって言って、慌てて買い戻しをします。ちょっと買い戻しが遅れれば、今度はロスカット、損切りになるんですけれども、損切りの買い戻しが連鎖するという展開になります。ですから、こういうショートの巻き戻しというのは、ある意味パニック的に連鎖していくので、その点で今回起こったような急上昇になるということで、この上昇の速さを菅政権退陣の評価であるとか、あるいは日本が見直されているとか、こういう捉え方をするのではないということです。極めて初期的にトレンドが変わるときの初期的に起こる現象だということなんですね。で、これがその後つながっていくためには、もともとマーケットには売ってる人、買ってる人、中立の人っていうのがいるんですけれども、このうち今、売ってる人の買い戻しが起こった。で、売ってるのと同じ効果を持つのは、実は過小保有。海外の資産をバランスよく持たなきゃいけないっていうときに、日本株はなんかパフォーマンス悪いから持つ量を減らしてるんだっていう人たちがいるわけです。で、こういう人たちは、いざ日本株がこうやって上がると、持ってない、過小にしかないっていうと、その値上がり分のメリットというのを
十分には享受できないわけですね。そうすると、なんで持ってないのってことを問われると、ファンドマネージャーとして失格の烙印をされますので、もう慌てて買うということになります。ですから、先ほどのショートの巻き戻し、そしてこの過小保有という、まあ、事実上のショートの巻き戻し、これが目に見えてくるので、要はそれを当て込んで、そこを狙って投機筋が買い仕掛けをするなんていう動きも出てくるわけですね。これが初期の反応です。だからステップとすると、まずショートの巻き戻し、そしてこういう過小保有の投資家が動き出すかどうか。で、その先は、さらに通常逆張りで動いている日本の投資家の人たちが、上がっちゃった大変だっていうんで、慌てて焦燥買いに出てくる。そして、国内的にもなんか大丈夫そうだからやっぱり日本株買った方がいいんじゃないかって連なっていくっていう。これがまあ初期的に重要なことで、現状においては、その初期的な反応のところで次のステップに行けるかどうかというところを見ているということです。通常、相場が落ちたときにどこまで反発できるのか、ショートの人たちがどこまで巻き戻せるのかっていうと、例えば日経で言うと、今年の初頭に3万円にも絡んでいるということになりますと、そのあたりまでの巻き戻しというのが一つの目処になってきます。ですから3万円ということを一つの目処にする。ただ、そこで巻き戻しきれてないような人たちがいる場合に、これを踏み上げる人たち、つまり買い仕掛けをして、もっと高いところで巻き戻しをさせて、さらに相場を押し上げようとする人たちの力が勝ると、よく大台越えの2割増しなんてことを言って、例えば3万2千円ぐらいまで行くんではないかとかですね、こういうこうちょっとイメージっていうのがマーケットに出てくるんですね。この大台越えの2割増しをかなり大きくとって、本当のつまり3万円から2割で3万2千円っていうこのレベルではなくて、3万円に対する2割ということで、3万6千円みたいなことを3ヶ月ぐらいのスパンで言うというような値頃感というのもあります。ただ、この辺はですね、根拠があるわけではなくて、こういう場合の決まった言い回しで、それにふさわしいようなチャートを持ってきて語るということが多いので、私自身はそういう水準感については、ほとんど意識することはありません。実際には相場が上がってきたときに、今どういう勢力がどこまで買ってるのか買い戻してるのかっていうことを見ながら、そろそろ終わりかなとか、そういうことを見ていく。まあその意味では気象予報と同じで、常に観測をしながら見方を軌道修正していくというやり方をしています。続いて、こういう局面的な現象を超えて、ちょっともうちょっと対極的に、米国株と日本株ということで捉え直したいと思います。この左の図、これは私よくご紹介してますけれども、アメリカの50年近くのですね、GDP 成長率と短期金利、長期金利、アメリカの株式リターンというものを並べている。金融リターンの方を見ると、安全資産である短期金利よりも、よりリスクが高い長期金利の方がリターンは高い。でもそれよりもまたリスクが高い株式の方がリターンが平均的には高いということで、ハイリスク、ハイリターン、ローリスク、ローリターンの関係がありますと。そしてこれ全体として見ると、実は金融リターンというのは経済成長率に見合ってるんですという話をしています。ですから長期、超長期で投資をするときは、やっぱり成長性が高いところに投資をする。その成長性に見合ったリターンをきちんと払ってくれる資産を買うと。いうことが重要なんですっていうことを申し上げているわけです。もうちょっと短い期間になってくると、実は経済成長率と短期金利、長期金利、株式というのは、景気サイクル、景気循環の中で上下動のタイミングが違うので、実はここの間をうまく繰り返し転換していくことによって、より高いパフォーマンスが狙えるんですっていう話をしてますけども、まあ今日のところはそこについては踏み込みません。一方でですね、この日本の方ですけれども、実はかつてはもう高度成長でこの経済成長率そのもの高かったわけですよね。ところが、1990年代以降に失われた10年、20年と言われる状況に陥った。経済成長率はゼロに近いし、今後人口動態から言っても、ここは相当低いであろうというふうに見込まれます。まあ、そんな中でデフレ症状も強いので、短期金利はほぼゼロに近いところにある。
10年金利もこれこの期間の平均ではまだ 1% 以上になってますけども、これもほとんど今ゼロ金棒に来ている。で株式リターン、まあ、この低成長でリスクマネーも動きにくいという環境で、実は安倍相場前までは株式リターンもマイナスだったんですね。で安倍相場以降はこれがプラスにはなっているけれども、この低いところにとどまっている。でもなんとなく経済が普通に動き出したことによって、ハイリスクハイリターン、ローリスクローリターンのバランスはあって、で経済成長率低いから全般的にはちょっと地味なんだなというところにとどまっていると。でこうなってきますと、要はですね、これから先10年20年30年展望したときに、やっぱりアメリカの成長率の方がまず高いというマクロでの優位性があります。それからミクロで見ると、今のハイテクネット等々ですね、これから先の成長企業という点でも、アメリカはグローバル、世界を相手にした世界の需要を取り込む、そういった企業が多々ありますけれども、日本の場合にはそこもやっぱりちょっと劣勢であるということもあります。まあ、あとはコロナ禍でですね、明らかになりましたけれども、なかなか体質を変えられないっていう、まあ、社会、制度、企業の問題というのもあります。まあ、コロナ禍で失業があまり高まらないということで、経済の安定性というのは相対的に保たれたっていうことになるんですけれども、逆に言うと DX だなんだということを進めようとしても、人物、人の点で新陳代謝が起こりにくいというのがまた日本の問題でもあります。まあ、こういうことを考え合わせると、なかなかマクロミクロで米国株対比日本株が優位と見えるところは、個別企業いくつかに限られてきて、非常に小さくなってくる。まあ、マザーズのような小さな企業の場合には、この1億人の日本経済マーケットという中でニッチに成長を見せるというところもありますので、狙い目もある。グローバル企業においては、日本企業においても世界で活躍するところがあるので、狙い目はある。だけれどもマクロで捉えたときには、やっぱりアメリカの方が優位であろうということが言えます。それからアメリカ株が優位だと思っていることのもう一つの理由は政策ですね。果敢な経済対策を打つといったときに、まあ、その果敢さプラスですけれども、実は経済自体のその政策に対する感応度がアメリカの方がまだまだやっぱり高いんですね。日本は異次元緩和もして以降、多少金融緩和をしようが何しようが、それでこの金融緩和しているうちにローン借りて何かしようとかっていうような動きが一気に高まるみたいなことっていうのはもうあまり起こらなくなっているわけです。ですからその点でも、いざという時にはやっぱり政策感濃度の高いアメリカの方がタイミングも測りやすいし、立ち直りも見やすいというところもあるわけですね。それから私が何よりも好むのは、アメリカの場合には売り手と買い手にリスク低下、リスクを取って投資をしている人たちの厚みが多くって、そういう人たちのこう欲と、それから逆境に回った時の不安恐怖というものが非常にいいリズムを持って交錯していると。まあ、ですからここの重要なポイントは、なんか相場の雲行きがおかしいという時の逃げ時のタイミングを、こういう人の行動から読み取ることがしやすいというのがアメリカマーケットでもあります。で実は日本株というのはその点で、なかなか私自身の目にはリズムを捉えにくい、心理を捉えにくいというところがあって、落ちてくる時に、あ、ここでもうダメなんだという形ではなくて、ずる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 下がってきて、そしていつの間にか、あ、こんなに下がってしまったみたいなことが多々起こるんですね。ですから、そういう意味で、メリハリが効かない、リズムが捉えにくいという意味で、日本株よりもアメリカ株の方をこれまで優先して見てきたということでございます。ただ、まあ、この大きな展望の中でですね、やっぱりアメリカ世界の高成長の糧を取ってくるっていうのが長期投資の基本ではありますので、日本にいればやっぱり円資産である日本株をというのは、これは基本の一つでもあるんですけれども、これから先10年、20年ということを展望していくときには、海外、世界に目を向ける必要というものがあるんだと。いうことを私の動画では延々訴えているところであります。このページのこの図は、安倍相場が始まった2012年の暮れ以降に外国人が日本株を月次で
売ったり買ったりしているネットの部分を積み上げたものなんですね。まあ、先ほど申し上げたように、私は日本株を見るときに、外国人の目線でメリハリつけて捉えるようにしています。どうしても日本国内にいると外国人が買ってきた。いよいよ日本株が再評価されてるぞとかですね。こういう話になるんですけれども、もっとドライにですね、どこが儲かるかということについて淡々と見ているというところがあります。まあ、このグラフで安倍相場以降をずっと買い上げたんですけれども、これもともと先ほど申し上げた過小保有だったっていうんで、もう必死になって買ったんですね。だからあんな上がり方になったんですけれども、その後、過小保有を解消してある程度中立化するところまで持ってきた。で一部ヘッジファンドのような投機筋だったらオーバーウェイト。いや、まだまだいけるっていう買い方もあったんでしょうけれども、2015年でピークを打ってます。およそ日本銀行の金融緩和の効果について、まあ、このあたりということを見切った。それから、GPIF、公的年金が日本株をどんどん買い上げるということで、かなり相場が押し上げて、まあ、彼らがこうやって買ってくる間に売っていこうという力も出てきた。それから2016年にかけて、アメリカの景気循環が一旦陰ってきて、どうも、ちょっとこれは、また、円高になるんじゃないか。まあ、実際120円台から100円割まで行くんですけども、そういう展開の中で、利益確定売りが相当出てきたというのがこの場面です。そして、トランプ政権誕生リフレだって言ってるところで、またちょっと持ち直そうとはするんですけれども、基本的には、ここで一旦やられている分があるので、その戻り売りも含めて押されていって、外国人は徐々に撤退していったという、こういう流れになってるんですね。これが2020年の暮れにふっと上がりますけれども、これ先ほど申し上げたコロナ禍で、日本株アンダーパフォーム、パフォーマンス上劣勢だったんだけれども、外国人かなりの過小保有になっている中で、ワクチンがうまくいきそう、世界正常化だったら世界で割安な資産買っておかなければっていう、こういうことで買われたんですね。で、日本株というのはもう成長性が低いということで、もっぱら景気の上下動に沿って一緒になって動く循環銘柄だという扱いを受けています。ですから世界経済が正常化する、割安なものは何、循環的に買えるものは何って言った時に買われる。でも成長性が低いので、アンダーウェイトをどこまで中立化するかというところまでは買われますけれども、オーバーウェイトにしてさらに買っていくということには通常なりにくい銘柄なんですね。まあ、ここはまず気をつける必要があります。ですから、基本、ここにありますように、日本株の優勢っていうのは、まず局面的現象として捉えるというのが第一です。で、初期的には外国人のショート、過小保有。これの見直し買いの時がものすごく早いということですね。先ほど申し上げたように、日経平均で3万円もつけた後、数ヶ月にわたって売られてきた。このショートカバー、巻き戻しといった場合には、3万円をまず目処に見る。で、3万円でも巻き戻してないような人たちがいる場合には、さらにこれを買い上げて潰そうとする投機筋もいるので、まあ、そういう時に最大、2割増しということで3万2000円の水準感を、まあ、最大そういうイメージを持つと。そしてその時にこう世界環境として日本株やっぱり割安だから、それなりにアンダーウェイトから中立化させなければいけないというような、こういう流れになってくると、もうちょっとしっかりした試合というのは続きます。まあ、今回チャンスなのは、これまでワクチンが遅れている、経済の回復が遅いというようなこと、それから政治的にも閉塞感が強いというようなことで、疎まれてきた部分というのが、ちょうど持ち直す3ヶ月になりそうだということなんですね。選挙もなんとかいけそう。そして経済対策はおそらく打たれる。そして、ワクチン、コロナの感染ピークアウトということも起こる。もちろんコロナについては、これから先もいたちごっこで、ワクチンが効かないんじゃないかとか、まあ、いろんなことを言われるようなものが出ては、小さな山を作っては、またそれが下っていくというようなことのサイクルを続けるんだというふうには思っております。でも、今後、年末にかけてのこの時期というのは、こういう継続的に日本の割安部分はもうちょっと買っていいんじゃないかというところにつながっていく面もあるということなんですね。そしてそこに日本人自身が
やっぱり日本株買いなんだということで気持ちよく入ってこれるような展開になってくれば、さらにしっかりもするということで、とりあえず今回は局面的な現象としての日本株買いも意外としっかりできるかもしれないっていうことの、まあ、条件が揃ったということでもあるんです。ただ何度も申し上げている通り、外国人が中立レベルまで日本株を買ったときに、それでも日本株まだいけるからオーバーウェイトにしていくか、もっともっと買っていくのかという話になると、そこについては私はアメリカ代表化はできないという立場です。で、そんな中でですね、このトレンドが持続するためにはということで、実は国内もういろんな政策打ってですね、その政策感濃度も低い国内経済というよりは、実は海外のマクロ環境というのが実は日本株にとってかなり重要な要件になってきます。ここでは海外マクロのリスクオンというふうに書いてありますけれども、要はどうやら世界経済正常化に向かっていっている、でもいろいろ不確実性があるから FRB はテーパリングはしているけれども、それ以上に金融引き締めをするわけではない、どちらかというと我々まだまだ金融緩和してるんですよということを言い続ける。まあ、そんな中で新興国にもワクチンが普及していって2022年正常化のめどが立ってくると、こういう時にアメリカが先行して良くなってるからドル高だっていう声がありますけれども、実は過去の歴史的な経緯からすると、こういう場面で一番活性化しやすいのはドル資金で、浮上し始めた新興国等にお金が出ていく時にはアメリカから資金が出るのでドル安になるという傾向があります。で、このドル安になっていくときに円高ではなくて世界がリスクオンだと言った場合には、日本マネーも同時に動じづいて、そしてタイドルで実は円が安くなっていくっていう、こういう展開も過去においては起こってるんです。つまりドル安なんだけども、それよりも円の方が安くなってるっていう。で、この時に新興国が持ち直していると、ある種の新興国ブームが起こって、で、このこと自体が日本から見ると海外資産投資、それから国内株投資に活発に動き出すという、こういうことが起こるんですね。これ実は2004年、5年、6年あたりに起こった展開で、まあその後リーマンショックに至るバブルになっていくんですけれども、それの前段階のところの展開というものが2022年あたりに起これば、これは日本株にとっても非常に有利であるということになります。ただ一方で、この新興国までリスクオンになるという状況については、この場面、まだ逆サイドを見る人たちもいます。実は2013年のテーパリングの時に、一番ひどくダメージを受けたのは新興国なんですね。アメリカが金融引き締めをする。アメリカに資金回帰が起こる。だったら新興国は台無しになるっていう、こういう場面でした。当時と今と違うのは、当時は新興国は2011年、12年までの大ブームの後の下落場面だったんです。ですから、もうそこに追い打ちをかける展開になった。今回の場合には、長い調整を経て、そろそろ持ち直していいんじゃないかという場面の展開なんだという違いがあります。まあ、この辺についてはですね、話すとまた、もう一動画必要になりますので、機会を改めて、お話をするか、あるいは別の機会で、公表もしますので、その時はツイッター等でも告知いたしますので、ご覧いただければと思う次第です。ということで、結論として日本株、これ自力評価でですね、長期的に優勢だということは言い難いということなんですね。でも2022年にかけて、この年内の日本株にとっての好条件が3番の海外マクロのリスクオンにつながっていくという、このシナリオも可能性としては徐々に出てきているので、そこを注視しながら向こう3ヶ月の相場にどう絡んでいくかというのを考える場面だというふうに考えている次第です。日頃アメリカ株のことばっかり話していて、日本株が劣勢なもんですから、よく日本株についてどう思ってるんですか、日本株の狙い目ってどこにあるんですか、まあ、こういう質問がありました。今回申し上げたように、日本株がアウトパフォームするのは局面的な現象であるということが多いということなんですけれども、今回この日本株の上昇が
アウトパフォームできるかどうかはともかくとして、それなりに上がっていく目というものが条件的につながる可能性というのが出てきています。ステップを分けるとすると、第一段階というのは菅首相退陣をきっかけとして起こった外国人の消費巻き戻しですね。これが第一波3万円までというふうにしますと、これを超えていくところが小さな意味での第二波で、ショート巻き戻しプラスアルファで踏み上げが続くという展開。そしてその次の第三ステップは、日本株過小保有の投資家の間で中立レベルまで持とうかという買い上げ方ですね。これがどう続いていくかということなんですけれども、選挙で自民党が勝ち、新政権はそこそこ人気を保ち、そんな中で、ワクチンの普及、そして、コロナ感染のピークアウト、さらに経済対策ということが連なっていく10、12月期ということですね。かつては、ここで、テーパリングショックがあるんではないかということを申し上げてきたんですけれども、ここについてもリスクは緩和されそうだという展開になってきています。2022年にこの流れが続くとすれば、これはマクロ環境、特に海外のリスクオン環境がどうなるか、その時にはドル相場、そして新興国というものが重要な役割を担ってくるということで、ここまで今強調するというのは、虎の狸の皮算用ということになりますので、まずは今後3ヶ月の第一段階を経た後の第2ステップ、第3ステップ、第4ステップ、このあたりを観察してまいりたいと思います。この動画を YouTube でご覧になっている皆さんへ、田中泰介のマネーは語るは、楽天証券の投資情報メディア、投資るにて展開をしております。私の過去の動画、レポートはもとより、他の専門家の方々の分析も多数掲載されておりますので、ぜひご覧ください。そして、この動画、いいなと思ってくださった方は、いいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。